これから取るのはですね、シバナの、まあ、ダブルカブトですね、獅子あるいは、カブト、それが出る小宝の星空ですね。ここに、これはシバナの獅子ですね。こちら側は、まあ、シバナじゃないとは思うんですけど、こっちはカブト咲きの方ですね。カブト咲きの、これは小宝ですね。こっち側は小宝ですね。こっち側は小宝ではないですね。脂肪が膨らんでますから。まあ花粉取るにはこっちの方が楽でいいですね。ここに薄ぼけた、これもまあ、シバナですね。軸の色はシュバナの軸ですね。これから、これ。慣れない人だと分かんないでしょうね。カブトの部分にゴマ点がついてますけど、これは星空になるやつですね。これも花粉取れますね。脂肪がありますから。まあ、ですからこの組み合わせはですね、シバナの血の入った星空の、子だからの、獅子あるいは兜、まあ一重の花とかいろんなのが出る、まあ、タイプですね。まあこれでセルフするだけでもまあ十分ですけど、この系統ですね。まず他にも何本かあるんですけど、ここにまとめてあるんですけどね、アイランドにしかない、アイラン系、愛するランですね、アイラン系、まあこれを使えばですね、先にどんどんまあ進んでしまうってことですね。まあ、主生も、出るでしょうけどまだ分かりませんね。青軸、まあ、シュバナ軸になってるやつを、まあ後でピックアップすればいいんでしょうけど、まあなかなか時間がないんで作場分かることですからね。まあ、いずれにしてもそういう血を持ってるやつなんで、いっぱい交配しておこうかなと思うんですけど、相手はですね、この間動画に載せた愛花系ですね。一つの交配で、まあ、こんだけ出てしまいますね。何本か抜けてるのは向こうに持ってっちゃったんですけど、まあこれが外れ花ですね。花はみんな花型は仁王の大きいのとか連絶仁王とかね出ますけど、まあ当たりで出れば、まあ、黄緑覆輪の、主花で出てきますね。まあこれに先ほどの小宝のやつをかければ、アイラン系をこの愛花系にかけてあげれば、さらに緑覆輪っていうことになりますね。まあそういうことでこの両方を使うだけで後の交配なんかいらなくなっちゃいます。言い忘れましたけど、これ星空の他に絞りの血も入ってるんで、どっかに絞りも出るかもわかんないんですけど、ほとんど入ってしまいますね。まあ、これはちょっと花型悪いですけど、こっち側は本当に花型が悪いっていうのはまずないですね。まあ、ですからさっきのやつをこれにかけただけでもう十分ですね。